型紙を使って雪の結晶を作ってみましょう。まず1の山折りのところを折ります。次は2の山折りです。この裏に3の谷折りがあります。3の谷折りはここを頂点に折り目を合わせると折ることができます。これを回して次は4の谷折りです。4の谷折りを折るとこのような図が見えてきます。そうして裏返して最後に5の谷折りです。これで準備ができました。次にこの型紙の線に合わせて切っていきます。切れたら開きます。これで雪の結晶が出来上がりました。同じ型紙でも切り方をアレンジすることができます。これを広げてみましょう。この2枚は同じ型紙から作った雪の結晶です。